前回の酒蔵、実は死んでいないことが判明した魚実は一回も死んでいないということが判明した魚さんは、意気揚々とネザーゲートで、海底神殿じゃない、いや地下要塞と、自分の村をね、つなぐ作業をしました。いや本当にね、死んでないんですよね。これがすごいですよね。それではね、前回できなかったコメント読みいきましょう。ちょっといつのコメントがなんか取り込んだ段階でごちゃごちゃになってるからね、前後とかしてるかもしんないけど、すいません。赤色の染料と砂で赤砂できたらいいのに、作らんけど。前回の俺の喋り方と同じやん、これ。作らんけど。確かに作れても、作らんけど。ゲートの跡地のチェストに入ってた円茶金リンゴ、とってもレアですよ。あ、だいぶ昔にクラフトできなくなった。え、そうなんだ。昔のマイクラだとさ、金ブロックでなんかできたよね。金ブロックと金リンゴだっけ？リンゴか。さらっとエンチャントされた金リンゴ入ってるのすごすぎる。確かそのチェストにエンチャ金リンゴが入ってる確率って 1.5%。 え、マジ？そんなレアなんだ、あれって。てか、なんで作れなくしたんだ？今まで頑張ってきた魚さん、お疲れ様でした。そしてまた新たな魚さん、頑張ってくださいませ。私も新たな気持ちで応援します。そうだよね。新しい自分になったんだよね。死んでないけどね。実は死んでないんだよ。ご冥福をお祈りします。かっこゲーム内。初です、悲しい。死んでないことにしてあげて。死んでません。かっこ洗脳。あ、YouTube 最近バグってる。そう。これなんとかね、なんか今日ずっと待ってたらコメントね、見れることが分かったから、ね、ちょっと待ってね、コメントを見れてんだよね。大体なんかね、YouTube アップデートしてるとき、新しい機能が追加されるときにバグが出るから、なんか新しい機能つけてるんだろうね、きっと、YouTube ね。早送りで死んだとこ見れるのか。そう。あー、でもね、早送りだとね、もう多分画面から出ちゃってるね。もう地面の中で死んでる感じだね。データまた死んだのかと思ってめっちゃビビった。いや、データ消えたらね。いや、マジ、本気で泣くと思う。本気で泣く。ここまで作業したワールド、多分初めてだから、多分泣くと思うわ。魚さんの動画見て、僕もスライムチャンクを掘ることにしました。お互い頑張りましょう。頑張ろう。そんじゃ本編どういうアングルだ今回はね、ネザーにね、要塞へとつながるトロッコ、線路を引こうと思います。よろしくお願いします。レールを作っていくか。加速レールをどんぐらいいるかな。全部作っちゃえ48個作っちゃって、レッドストーン松明もまあこれまたまあ作れるらちゃいで作っちゃえ。そしたら通常のレールもめちゃくちゃに作っとけ。やばい、なんかもう作りすぎた感すごいけど、これでいくわ。そしたらね、ネザーのとこに、まあ、ちょっとした駅もね、作っていこうと思うんだよね。さあさあさあ、ネザーに入ってきたところで、あ、そっか、ここの、まだ、あれか、壁がしっかり置けてないな。ここ置こうか。いや、なんかさ、電車とかよく使ってたけどさ、最近、やっぱね、いろいろね、あるからさ、乗れてないから、やっぱマイクラの中でね、電車楽しみたいよね。電車とかさ、全然詳しくないけどさ、乗るのは結構好きなんだよな。なんか、楽しいよね。ワクワクする感じ。ネザーの中もさ、なんかちょっと危ない感じがするから、少し、ワクワクする感じがして、なんかその感じが、自分たちがいつも乗ってるさ、自分がいつも乗ってる電車の感じに似てて、ワクワクしてて好きだな。ネザーのトロッコ。じゃあスタート地点から少ししたところに加速をつけるところを設けて、レッドストーン松明を置いて、で、ボタンってどこに置けばいいんだ？ここ？あ、ここでいいんだ。とりあえずここでスタートができるはず。あ、で、待って、肝心のトロッコ忘れたわ。肝心のトロッコ。道だけあっても仕方ないよな。なんかさ、いつもネザーから帰ってくるとこのなんか光源バグが起きるんだよな。これ何なんだろう。まあ、とりあえず2個ぐらいトロッコ作っといて、さて、これで、こう来て、はい、行くね。乗って押してみると、お、いいね。加速する、ちゃんと。そしたら、レールをつなげていく。待って、その前に、この駅のところ、ここは完全に囲っといた方がいいよな。ガラスとか使った方がかっこいいかな。まあ、とりあえず、使えたら OK ということで、殺風景だけど、
狭めの駅。まあ、こんな感じ。そしたらまたレールをつなげていく。加速ってどんぐらいやったらいいのかな。坂は加速レールの方がいいか。どうだろう、適当に置いてるけど。あ、待てよ、坂&カーブか。ちょっと坂道を変えて、ここも一応加速にしよう。加速レール足りるかな。カーブやってきた。また坂だ。結構段差あるぞ。いけっかなこれ。適当に調整しながら加速レールを置いていく。あと28個加速あるからいけそうではあるけども、このなんかさ、平坦な道でも加速たまにあった方がいいよな。ここに3個。おお、ちょっと待って、待ってくれ待ってくれ。あ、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 やばい。あ、やっぱこれ、天井あった方がいいわ。ちょ、ガラスつけるか、ガラスつけよう。ガラスはもうめちゃくちゃあるから、大量に使おう。よし、もうスタートから置いてくかな。やばいな、レールがまさかあんなピンポイントで壊されるなんて。気づくなよ、ガスト。やめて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 。急げ。壊される前に置くんだ。まずい。危ねえ。なんとか打ち返したぞ、今。背中に目がついてるかのような返しだったぞ、今。あー、ここ切れてる。ここ置き直して、屋根をつけていきたい。気づくなよ。めちゃくちゃガストの声する。よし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 。よかった、いけた。やっぱり屋根はね、あった方がいいね。どうだ、これ足りるか？レール。ギリギリ足りない？結構作ったけど足りないパターン？待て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 。ガーストじゃなくお前も邪魔するのか、スケルトン。よし。やっぱりネザー危ない。普通に危ないぞ。お？嘘？マジで？まさかの、ほぼぴったりゴール。微妙に足りない。加速レールを使えばぴったりぐらいですぞ。すげえ偶然。こう来て、ここでゴールだ。すごいぞ、これ。で、ここに予備のトロッコ1個入れといて、で、ボタンをつけたら、はい。OK じゃない？で、こっち来て、ここまで来たら、あそこにゲートがあると。すごい。ちょ、一回乗ってみよう。こう来て。加速。加速入れる。加速。いけるか。よし、いいぞ。一応ね、キーは今何も押してない。放置の状態でいけるかどうか。あ、今穴開いてたな、天井。モンスターが入ってきちゃうかも。カーブ。加速。お、いい感じじゃないこれ。加速。そろそろ坂道来る。あ、こっちが下りか。下り。下り入ってカーブ。あ、ガラスが置いてあるけど。そっか、透過ブロックだから、トロッコは貫通できるんだ。はいー。お、すごい、もう着いた。え、めっちゃ早いな。じゃあ、今度はね、逆に、反対方向、行けるかどうか。加速入れて、坂道加速、カーブ加速、加速加速。すごい、行けそう。加速入った。まだ今回も何もしてません。さあ、どうだろう。加速入る。いいね。加速入って。加速入って。下って下って。加速。加速が入りまして。はい、ゴール。うおー！乗ってる！ちょっと、俺のトロッコ乗らないで。すいません。お客様。切符持ってないとね。
ダメなんですよ、うち。びっくりした、今。そんなことある。出待ちされてたんだけど。ちょうどいいや。石炭があるから。なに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 ？びっくりした。敵対シャンが乗った。ここでちょっと松明作って湧き潰ししとこう。ビビった黒い駅員さんおったわ。乗ってるー。はい、さようなら。いける？君。あ、いたいたいた。ちょっと追いかけよう。なんだこれ。もう早速予備使っちゃってんじゃん。ピックマン、待てー。あ、いるいるいる。前にいるぞ、ピックマンが。おお、下って下って。カブ。下って。あ、いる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 。お客さん困りますね、あなた。これどうしたらいいの？一応弓持ってきたからこれで倒せるかな？あ。待って、ワンパンじゃなかった。敵対しちゃった。ちょっと事故ったけど、いい感じにできたな、トロッコ。これで移動が楽になるわ。というわけで今回はね、トロッコを引いてみるというね、あ、レールを敷いてみるという回でした。ご視聴ありがとうございました。楽しい。なんか長距離トロッコやりたいな。なんか新しいちょっと夢見えたわ。